はい、それでは38問目、いきます。色をつけた三角形の中に入っている10個の数の和はいくつになるかという問題ですね。はい、それで丸1の、そうですね、別の方法で求めることができるわよ。そしてどういう方法かわかるかな。色をつけた三角形の一番上の数の10個分よりは大きい数になっているわよと。問題1、別の方法で求めることができるわよとありますが、どのような方法がありますか。その方法とその方法で和が求められる理由を書きなさいと。数の位置を示すには図3の「あ」から「こ」の記号を使っても構いません。はい、先ほど読みました、色をつけた三角形の一番上の数の10個分よりはとありますよね。これ10個分ですから10倍してみます。はい、最初の、図1の方ではこれは4ですね。はい、4を10倍。はい、40です。はい、そしてこの和は70と書いてありますから差が30ですね。はい、そして図2の方、これは13、一番上の数は13ですから、これも10個分ですから10倍130。はい、それでこの10個の数の和は160になるよとありますから、どちらも30ずつ違いますよね。こちら70でした、40ですね、こちら160ですから30違うと。これを書けばいいんですね。はい、ですから問題1の方法のところは、あの数、図3のあを利用しました、あの数を10倍して30を足す。理由は、これも、あからのを使いまして、いからこまではあよりそれぞれ12345634大きい数だから、合計するとこれ30になりますね。はい、ですからあの数の10倍に30足せばよいからというのが答えになりますね。いいでしょうか。ですからこの文章のところですね、10個分よりは大きな数になっている、ですから実際に10倍して確かめてみるということですね。それであとは、70と160のところにで30の差があるというのに気づいてくださいということです。はい、それでは問題2の方ですね。はい、問題2、今度は、円を A から E の棒で5つに区切りました。はい、そして、問題2では図5で他の棒を取り除いても6個の塊ができるわよとあります。どの棒を取り除けばよいか A から E の記号で書きなさい。取り除く棒は1本でなくてもいいですね、何本でもいいですね。ですからここでは図5ですから、これは B と C を取り除くと6個になりますね。はい、ですから答え、問題2の答えが B と C ですね。はい、それでは問3やってみます。はい、まずは、15から、5までですね、足して組み合わせを書きました。はい、15は2たす3たす4たす6です。そして14、1たす3たす4たす6です。そうするとこの2つを見ると346346がありますよね。はい、ですから346が来るところは1と346、
か。1と3、4、6、ここですよね。どちらかです。はい、ですから2はこの空いてるところ、こちらかこちら、どちらかに行きますでしょうか。はい、それでは、1の右側に2が来たとき、見ていきます。はい、それでは5になるのは1たす4、2たす3しかありませんから、5を作るには、あ、2つありますか、4からやっていきましょうか。1と4を足した、そうすると4はここに来ますね。はい、そして次、5の次ですから7、7は1たす6、1がここにあるからダメですね。はい、3と4を足したもの、はい、ですがここに3が来ます。これで7ですね。はい、残りは6です。はい、次8を見てみますと、2と6を足したもの、あ、できますねこれね。はい、それじゃあ次9は3と6足したもの、あ、ここでできますよね。はい、次10はもう見なくてもですね、5個の数字のうち4個使ってますから、これは必ずどこに並んでもできますからね。10はですから12も同じです。どこに来ても、4つ数字を使ってるからできます。そして、13はさっき言った3、4、6は並んでますからね。ですからあと見るのは、9まで見ましたから11ですね。はい、11は1たす4たす6、1たす4たす、あ、ダメですね。はい、2たす3たす、あ、ここでできますね。2、3、6でできますので、これが正解ですね。はい、そして、あ、2の場所はこちらに来てもこれ同じです。この、並びにすればいいわけですからね。はい、1の隣がこれ4ですね。はい、4の隣が3、そして6ですから、回答例にはこちらしかありませんけどね、こちらでも回答正解ですのでね、でしょうか。はい、5になるのもう一つありましたね。もう一つありました。はい、そうするとこちらも、見ていきますと、1の隣に4が来たからですね、あ、2が多いですね。はい、2の隣に3が来た時で考えていきますと、次7ですから、1たす6、3たす4、そうするとこれしかありませんね。はい、次8は2たす6できませんね。はい、1たす3たす4、1たす3、あ、これもできないですからね。ですからこれは、できないですね。2たす3の方ではこれはできません。ですから先ほど書いたものが正解になりますね。はい、それでは以上です。